はい、どうも皆様こんにちは。いかがお過ごしですか。今回はタカラトミーアーツのカプセルトイですね。遊べる生物フィギュアシリーズのうちの一つ、深海の秘密、こちらを紹介したいと思います。こちらがですね、タカラトミーアーツが展開している可動ギミック入りの生物系カプセルフィギュアを包括したシリーズである遊べる生物フィギュアシリーズのうちの一つですね。商品名の通り深海生物をラインナップに取り揃えております。で、お値段は1回300円で、ラインナップは向かって左からダイオウイカ A、 ダイオウイカ B、 ラブカ、そしてダイオウグソクムシ、この4種類となっております。それではラインナップ一つずつ見ていきたいと思います。それじゃあまずはこちらから紹介したいと思います。ラインナップ一つ目のダイオウイカ A およびラインナップ二つ目のダイオウイカ B ですね。このダイオウイカ A とダイオウイカ B は色が違うだけの色替えアイテムとなっておりますので、まあ、この2つはね合わせて紹介したいと思います。ダイオウイカ A の方はオレンジ色で、ダイオウイカ B の方は赤色になってますね。まあ、このオレンジと赤はさ、両方ともダイオウイカのイメージとしては正しい感じしますよね。こういうオレンジのイメージもあるし、こういう赤のイメージもあるので、まあ、この2色をね揃えてくれたっていうのは単純にありがたいかなと個人的には思います。はい。で、ダイオウイカのね造形なんですけども、こんな感じになっております。まあ、どっからどう見てもダイオウイカっていう感じのね、まさにダイオウイカっていう感じの造形になっております。で、このね足の裏側の吸盤なんかもしっかり造形されてますし、触腕の先端の吸盤もねみっしりと造形されていて、造形に関してはね抜かりがないっていう印象ですね。で、塗装に関しても、まあ、塗装はねこの全身がオレンジないし赤で塗られていて、であとはね目が塗り分けられている程度ではあるんですけど、それでもね塗ってほしいところは大体塗ってある感じですので、まあ、塗装の方もね普通に満足度がね高いんじゃないかなと思います。で、あとねこのダイオウイカ、深海の秘密のダイオウイカの最大の魅力はこのデカさですね。サイズが異常にでかいんですよこいつ。どれぐらいでかいのかっていうと、この手のひらの上に乗せるともうこぼれ落ちんばかりのサイズ。これ大体僕の手のひらとね同じぐらいの長さがあって、とんでもないサイズしてるんですね。はい。このねサイズのダイオウイカのフィギュアが1回300円のカプセルトイで手に入るっていうのは完全にねアドバンテージでしかない、お値段以上の魅力がありますね。やばいです。これもう回せば回すだけアドを得られるっていうねやばいガチャになってますので、はい、とんでもないサイズしてますね。で、こちらのダイオウイカなんですけど、まあ、遊べる生物フィギュアシリーズということで可動ギミックが盛り込まれております。で、可動ギミックなんですけど、この足が付け根の部分で2本ずつそれぞれこんな感じでねヒンジ稼働するようになっております。はい。まあ、単純なギミックではあるんですけど、こう広げるとシルエットが大きく変わって、これはこれでね楽しいなっていう感じはありますね。で、あとねこの触腕のこの辺りに、まあ、これ組み立ての都合なんですけど接続部分があって、でこの接続部分の軸でロールできないこともないんですけど、これはねやらない方がいいですね。まあ、これ PVC 同士でくっついているので、このねロールさせると軸が摩擦でねじ切れる可能性が非常に高いので、ここはね触らない方がいいと思います。はい。軸でくっついているので軸部分でロールできなくはないですけど、まあ、やるとね高確率で破損すると思いますので、ここはねあんまりいじくらない方がいいんじゃないかなと思います。はい。で、サイズ比較ですね。サイズ比較としてだいたい12分の1スケールのアクションフィギュアの SH フィギュアのボディ君と並べるとこんな感じでございます。この12分の1スケールのさボディ君と並べると、このダイオウイカがどれぐらいでかいのかっていうのが伝わると思います。ボディ君と並べてだいたい同じぐらいで、触腕まで含めるとボディ君よりちょっとでかいぐらいっていうね、これが300円のフィギュアで実現していいのかっていう感じのねやばいサイズしてますね。で、あとは他のダイオウイカフィギュアとして、カプセルトイのダイオウイカフィギュアで、さらに一部稼働するダイオウイカフィギュアということで、カプセルアニアのダイオウイカと比較するとこんな感じですね。まあ、このカプセルアニアのダイオウイカもさ、出た当時は一部稼働するダイオウイカのフィギュアが塗装済みでカプセルトイで手に入るっていうのは、それはね嬉しかったんですけど、やっぱりどうしてもねサイズ的に小さいなっていう感じがあったんですよね。
まあ、ただそのあたりを今回のねこの深海の秘密のダイオウイカは完全に克服してきてるね、うん、この時のカプセルアニアのリベンジを今ここで果たすみたいなねそんな感じのサイズになっていてやばいですね。まあ、ただね塗装に関してはちょっとヌメッとした感じの質感になっている分こっちのねカプセルアニアの方がクオリティね塗装クオリティは高いなとは思うんですけど、もうそんなね塗装クオリティの高さなんてねそんなさまつなことはこのデカさの前では何の意味もなさないみたいなねそんな感じの貫禄のあるサイズで、うん、やばいですね。はい。であとは、手持ちのダイオウイカフィギュアとの比較ということでフェバリットのダイオウイカと比較するとねこんな感じですね。はい。さすがにねフェバリットのダイオウイカと比較するとサイズはね全然違うんですけど、まあ、これお値段も全然違いますからね、うん、フェバリットのダイオウイカは、まあ、お値段大体ね800円から900円ぐらいなんですけど、まあ、こちらはね1回300円のガチャということで、うん、まあ、そりゃサイズも違いますわなっていうね。あとフェバリットのダイオウイカはこれ完全に無稼働のモデルなんですけどね、こっちは一部稼働するので動かして遊べるっていうねそういうセールスポイントもありますので、はい。というわけで、深海の秘密ラインナップ1つ目のダイオウイカ A とダイオウイカ B でございました、まあ、非常にねクオリティ高いですね、うん、あの造形クオリティは高いし塗装も、まあ、塗ってほしいところはね普通に塗ってあると思います。でとにかくサイズがでかいですね、うん、このデカさの前では他のねあらゆるセールスポイントなどねビビたるものでしかないっていう感じのそれぐらいに圧倒的なサイズが、まあ、このアイテムのね最大の魅力かと思いますので、うん、まああとさそのダイオウイカの一部稼働するフィギュアがカプセルトイでね300円のカプセルトイで手に入るっていうのはもうイカ好きの人にはねたまらないものがあると思いますので、まあぜひともねイカ好きな方はねこのダイオウイカ A とねダイオウイカ B 手に入れてほしいですね。はい、手に入れてこのサイズをね実際に体感してやべえなと、こんなもん買ってしまったら私の家めちゃくちゃになってしまうと、こんなサイズのものをね置くスペースなんてないよっていうねそういう絶望感に打ちしがれてほしいですね。はい、というわけで、深海の秘密のダイオウイカ A およびダイオウイカ B でございました。続きましてこちら見ていきたいと思います。ラインナップ3つ目のラブカですね。ラブカの見た目はこんな感じになっております。はい、まあ、このラブカも造形普通にクオリティ高いと思います。このねエラの部分の密度感とかいい感じですよね。で顔もこの凶悪そうなねいかにもラブカっていう感じの顔をしていて、うん、造形クオリティはね普通に高いと思います。であとね目も緑色にねランと輝く瞳、この目もね塗り分けされております。うん、塗装に関しては、まあ、正直ね先ほどのダイオウイカと同じで全身が紫色に塗られているほかは目の部分ぐらいしか塗り分けされているところはないんですけど、まあ、それでもね塗ってほしいところは大体塗られているかなっていう感じで、うん、塗装に関してもね普通に、まあ、よくできているしっかりしている感じなんじゃないかなと思います。はい。でこのラブカなんですけど遊べる生物フィギュアシリーズということで稼働ギミックが盛り込まれております。でラブカの稼働はまず頭部がねこんな感じでグリグリと稼働するほか、口が開閉して、であとは、胴体がこんな感じでね2箇所ヒンジ稼働するようになっております。まあ、これを組み合わせることでこんな風にね大きくしなって海を泳ぎ回るラブカみたいなねのも再現することができるようになっております。うん、この一部稼働するラブカのフィギュアってさすごいよね。こうラブカのフィギュア自体はねまあまあまあなくはないかなっていうぐらいのね珍しくはあるけどなくはないかなっていうぐらいのね感じではあるんですけど、一部稼働するラブカのフィギュアってなると多分ね人類史上でもこれくらいなんじゃないかなっていう感じがねしますね。うん、一部稼働するラブカのフィギュアってやばいよな。しかも造形もね塗装も普通にしっかりしているというね、うん、嬉しさが高いですね。はい。でサイズ的なところは、サイズ比較としてだいたい12分の1スケールのね稼働フィギュア SH フィギュアズのボディ君と並べるとこんな感じのサイズしております。うん、まあ、結構でかいですね。先ほどのダイオウイカと比べると若干ねサイズは見劣りしますけど結構でかいですね。はい、こんな感じでさ12分の1スケールぐらいのねフィ
フィギュアーツとかフィグマとかと絡めてさ、こんな風にねラブカ取りましたみたいな、ラブカ取ったぞみたいな感じで遊ぶのもねいいんじゃないかなと思います。はい、というわけで深海の秘密ラインナップ3つ目のラブカでございました。うん、まあ、ラブカのさ一部稼働するフィギュアっていうね、その時点でもう大勝利なわけですよ。うん、ラブカのフィギュア自体さ結構珍しいところありますけど、そこにねさらに一部稼働するなんていうね、そんなセールスポイントまで加わってしまったら、もう圧倒的なね多幸感に包まれる以外の道はないわけですよ。そう、そんな感じのね、もうこれ触ってるだけで幸せになってしまうフィギュアなので、うん、かなりおすすめですね。個人的には今回の深海の秘密のラインナップの中で一番嬉しいのはこのラブカのねフィギュアだったかなっていう感じがしますね。はい、まあ、そんな感じでねサイズも結構でかいですし、うん、でまあ稼働はね単純ではあるんですけど、まあ、こんだけ動いてくれたらさ全然いいよっていう感じのね、別にそこまで複雑な稼働をラブカに求めてないしっていうところもありますので、頭も動くし口も開くしね、うん、まあ、普通に楽しめるフィギュアだと思いますので、個人的には今回のね深海の秘密の中で一番おすすめなのがねこのラブカになっているかなと思います。はい、というわけで、深海の秘密ラインナップ3つ目のラブカでございました。続きましてこちら見ていきたいと思います。深海の秘密ラインナップ、ラストですね、4つ目のダイオウグソクムシでございます。ダイオウグソクムシの見た目はこんな感じになっております。はい、造形はね普通にしっかりしていると思います。うん、で造形しっかりしているんですけど、それ以上にこのダイオウグソクムシは塗装がかなり凝ってる感じがありますね。今回の深海の秘密のラインナップ4種類の中でこのダイオウグソクムシが一番塗装に力入ってる感じしますね。この背中側の口角部分はこう縁に行くに従って微妙にグラデーションがかった感じで濃い色が塗られていて、でお腹側はこの辺はかなり明るめのオレンジで塗られていて、この辺はね濃いめの赤茶色で塗られていて、で目もしっかり塗り分けされているっていう感じで、うん、塗装がねかなり塗り分け細かくて塗装に力入っている感じがしますね。で塗装に力が入っている分こう見た時のね見栄えっていうのもかなり良くなっているんじゃないかなと思います。でこのダイオウグソクムシ遊べる生物フィギュアシリーズということで稼働ギミックが盛り込まれているんですけど、この稼働ギミックはですね正直微妙ですね。こう足が微妙に開閉するようになっているんですけど、わかりますかね、これ前から見た方がわかりやすいのかな。こう微妙にね微妙にこう開閉するんですよ、微妙にね。うん、わかんないでしょこれ、わかんないんですよ。だってやってる僕自身もこれやっててよくわかんないですもん。うん、本当に微妙に稼働するんですよね。うん、まあ、正直ねこの稼働ギミックは合ってないような感じがしますね。うん、まあ、合ってもなくても変わらんみたいなさ、うん、まあ、ないよりはある方がいいんでしょうけど、それでもね別に合ってもなくてもどっちでもいいかなっていう感じのね、そんな微妙な稼働ギミックですよね。なんならこれさ、この軟質素材の軟質感で無理やり曲げているって言われても全然そんな感じもするかなっていう感じのね、非常に微妙な稼働ギミックが盛り込まれてますね。うん、はい、まあないよりはあった方がいいんだろうなとは思いますけど、うん、まあでもあってもなくてもあんまり変わらないかなっていうね、そんな稼働ギミックとなっております。はい、でサイズですね、サイズ比較としてだいたい12分の1スケールの稼働フィギュア SH フィギュアのボディ君と並べるとこんな感じのサイズになっております。まあ、今回の深海の秘密のラインナップ4種類の中では一番小ぶりなサイズではありますけど、うん、まあまあねボリューム感ありますね。はい、で、手持ちの他のダイオウグソクムシフィギュアとの比較ということで、まあ、ダイオウグソクムシフィギュアの、ね、決定版といったらこれでしょうという感じで、生き物大図鑑シリーズのダイオウグソクムシと比較するとこんな感じになります。うん、やっぱりさサイズだとかね稼働ギミックとかの面ではこの生き物大図鑑シリーズのダイオウグソクムシっていうのが圧倒的にね上回っている感じはしますよ。もう全ダイオウグソクムシ系フィギュアの中でこいつねトップに君臨するレベルの存在ですので、やっぱりねそのあたりのね稼働ギミックだとかデカさだとかっていうのはねこっちの方が圧倒的に勝っている感じはしますけど、でも今回のねこのダイオウグソクムシ、深海の秘密のダイオウグソクムシは塗装かなり凝ってる感じがありますので、特にこのお腹側ですよね、うん、お腹側の見た目はねこっちの方が圧倒的に見栄えがいいので、
まあ、これはこれでね、こっちの方はこっちの方にしかない魅力みたいなのはね、あるんじゃないかなと思います。はい。というわけで、深海の秘密、ラインナップ4つ目のダイオウグソクムシでございました。あのね、まあ、このダイオウグソクムシっていうのは、造形ね、普通によくできてます。で、塗装もね、結構しっかりしているんですけど、まあ、可動ギミックはね、正直ね、うん、あってもなくても変わらんかなっていう感じはしますね。うん。で、あと、ダイオウグソクムシっていうのがさ、その、ダイオウグソクムシのフィギュアっていうのが、まあ、一昔前ならね、いざ知らず、今やね、ダイオウグソクムシのフィギュアっていうのは、そこまでね、珍しくもない感じがありますので、うん。まあ、このフィギュア自体もね、結構無難な作りではあるんですよね。なので、まあ、正直ね、かなり地味な印象はありますよね。このラインナップ4種類の中では、うん、かなり地味な印象を受けるところはありますね。まあ、ただね、地味といってもクオリティ自体は普通に高いと思います、うん。造形もね、普通にしっかりしますし、やっぱりね、塗装がかなり力入っているので、うん、塗装のせいでね、めちゃくちゃ見栄え良くなっている感じはありますね。でまあ、あとはね、まあ、稼働ギミックね、あってもなくても変わらんかなって思いますけど、まあ、ないよりはね、いいですので、うん、ないよりはいいですので、うん、満足度っていう意味ではね、普通に高いと思います。あとね、そのダイオウグソクムシ以外の3種類、ダイオウイカと、ダイオウイカ A と B とね、あとラブカですね。っていうのは、開封後に組み立てが必要なんですね。あの、でかいサイズを実現するために組み立て式になっているんですけど、ただね、組み立て式ゆえに遊んでいるとパーツが外れてしまうっていうことが、まあ、なくはないんですね。ただこのダイオウグソクムシは、これ完全にね、組み立て済みの状態、この状態でカプセルに入っているので、その組み立て式アイテム特有のさ、遊んでいる時にパーツがばらけたりするっていうこともなくて、かなり遊びやすくなっているっていうのもね、そのあたりもこのダイオウグソクムシのね、魅力の一つなんじゃないかなと思います。はい、というわけで、深海の秘密、ラインナップ4つ目のダイオウグソクムシでございました。それから商品にはこんな感じのミニブックが付属しております。深海の秘密。地球はその表面積の約7割が海だという。最も深い海はフィリピン沖のマリアナ海溝で、深さは約1万920メートルと報告されている。光の届かない冷たい暗黒の世界。だがそこにも生命は存在する。深海には我々人類のまだ知らない謎が隠されているに違いないというね。はい。そんな人類最後のフロンティアである深海に生息する生き物たちをラインナップしたこの深海の秘密っていうのを出してくれて、もう本当にね、ありがとうございますっていうね、宝富厚さんへの感謝の気持ちでいっぱいです。私の心は今、マリアナ海溝より深い感謝の気持ちでね、満たされております。はい。マリアナ海溝より深いって言いたいだけちゃうかっていうね。このミニブックにはこんな感じで、商品のラインナップや、あとはダイオウイカの組み立て方とか、ギミックの解説だとか、あとは各生物の生態なんかが載っております。はい、というわけで、タカラトミーアーツの遊べる生物フィギュアシリーズから、深海の秘密、全4種類紹介させていただきましたが、いかがだったでしょうか。ラインナップ4種類すべてが深海生物で、どれもサイズがでかくて、さらに可動ギミックまで備えているという、かなり攻め気の強いアイテムだと思います。特にラインナップ4種類のうちの半分がダイオウイカっていう強気な姿勢、やばいですね。この深海の秘密ってガチャ回した感じ、4種類が均等に出ている印象だったので、おそらく均等はそうだと思うんですけど、だとするとガチャを回すと約 50% の確率で、このクソでかい稼働するダイオウイカが出るっていうことなので、まあ控えめに言っても狂ってますね。そんなイカてんこ盛りのガチャとなっておりますので、稼働するダイオウイカのフィギュアが欲しいっていう方は、ぜひともこの深海の秘密回してきてほしいですね。で、個人的にはラインナップ4種類の中で一番良かったのは、このラブカですね。ラブカのフィギュアっていうのが、まずそこそこ珍しいと思うんですけど、さらにそれがこのサイズで稼働までするっていうのは、まあおそらく人類史上においてこの深海の秘密以外にはないんじゃないかと思わせる凄みがあります。で、ダイオウグソクムシに関しては他のラインナップがかなり強火なので結構地味に見えるんですけど、ただそれはあくまでこの4種類の中では地味っていうだけであって、クオリティ自体は普通に高いので満足度も普通に高いと思います。逆にこのダイオウグソクムシですら、このラインナップ4つの中では最弱みたいな扱いを受けるっていうところで、この深海の秘密っていうのが、いかにやばいガチャなのかっていうのが、まあ、伝わるんじゃないかなと思います。まあ、個人的にはね、非常におすすめのガチャとなっておりますので、
気になった方は一度店頭で探してみてはいかがでしょうか。はい、というわけで今回はこんな感じでございました。ここまでご視聴していただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。それでは皆様さようなら、バイバーイ。